ジュナ殿はそれを食べたことがあるのですか？はい、私の故郷では普通に食べていましたよ。なかなかいい匂いがしてきましたな。さあ、食べてみてくれ。何これ、おいしい。本当だ、すごくおいしいです。お、これはいけますな。手が止まりませんぞ。私も一ついただいてもいいですか？もちろん。うまい。おいしいわ。もう一本。本当おいしいですね。サクッとした衣の中から現れるタコがすごくジューシーです。父ちゃん、タコなら今日の網にたくさんかかってたな。ああ、いつもなら捨てるとこだが、一応食ってみっか。次の食材はこちらでございます。これは木の根っこ？あんまり美味しそうじゃないですけど、本当に食べられるんですか？これはごぼうですな。なんだ、アイシャは知ってたのか。もしかしてあなた、この根っこを食べたことがあるの？森では食べられるものは全て食べないと生きてはいけませぬから。そうなんだ。こっちには塩、こっちには砂糖。よし、完成。サックサクで塩味が効いて美味しいわね。噛みしめると出てくる油で砂糖が溶け出し、甘さが口の中にじゅわっと広がりますね。これ、お母さんに食べさせてあげたいな。両方一緒に食べれば甘じょっぱくて美味しいですぞ。陛下、おかわりはありませんか？兄上、アイーシャは元気にやっているようですが。ああ。